今日はニューヨークの日本食レストラン、レストラン日本の東料理長に教えていただきます。よろしくお願いいたします。レストラン日本の東です。よろしくお願いいたします。レストラン日本といえば、はい、創業46年の老舗レストランなんですよね。長いですね。はい、で特にですね、カナダで、自家農園で栽培されたこの元素場で作られた手打ちそば、はい、これが有名なんですよね。もう自慢の一品です。そうですよね、はい、で今日はその中でも一番人気のメニューを教えていただけるということで、元祖そばサラダという当店の自慢の一品だと思います。実は私これ大好きで、もうここにお邪魔させていただくたびに食べてるんですよね。今日は本当嬉しいです。ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、材料をご紹介します。4人分です。そばを14オンス、市販の乾燥そばを使用する場合は4束分です。サラダ用のミックスグリーンに玉ねぎ、人参が少々。ドレッシングの調味料です。めんつゆ1カップ、サラダ油が3分の1カップ、オリーブオイル少々、醤油と酢がそれぞれ3分の1カップ、マヨネーズ大さじ2、コチュジャンが大さじ2分の1、白ワイン少々にごまが少々です。でははじめにドレッシングから作っていきます。今日は私が料理長に指示をいただきながら、ご指導していただきながら作らせていただきます。まず、はい、マヨネーズと、はい、コチュジャンを入れますですね。はい、じゃあマヨネーズ、これは大さじ2杯ですね。でコチュジャン、はいはい、これは何か別に代用できますか。唐辛子系の辛さのものが、はい、じゃあ例えば豆板醤とか、はい、タバスコこうなんかでもいいですか。大丈夫だと思います。ただタバスコの場合はちょっと酢がきついので、ね、じゃあちょっと加減してですね、その辺がお好みなんですね。なかなかめんつゆを少しずつ加えかき混ぜます。ここでポイントです。マヨネーズは溶けにくいのでこの段階でよく混ぜてください。調味料がよく混ざったところで醤油と酢を加えます。これは何か代用できますか。日本のお酢がなかったときはホワイトビネガーみたいな形でもいいですし、はいはい、バルサミコなんかでもいいですし。なるほどね、はい、うん、ただバルサミコの場合はちょっと味が強いので少し控えた方がいいかもしれない、うん、なるほど。コクを出すために白ワインを入れ、最後にサラダ油を入れます。で最後に油は最初に入れちゃうと、はい、味が馴染まないので、最初には絶対入れないように、最後に必ず入れる。じゃあこれはドレッシングを作るときはいつも基本ですね。基本で、はい、油は最後です。香り付けにオリーブオイルを入れ、よく混ざったところで冷蔵庫で冷やします。それでは主役のお蕎麦なんですけれども、綺麗ですよね。これね、これはどういった栄養価があるんですか。ルチン、ビタミン B1、ビタミン B2、 あとは良質なタンパク質ですね、うん、特にルチンは血液をサラサラにしてくれるので栄養価も高いですし、健康的にもなるんじゃないかと思います。カロリー的にも130ちょっとぐらいしかないので、ダイエットにもいいですね、はい、さらに美味しく感じそうです。あとビタミン B1 とかのが、はい、お肌をきれいにしてくれますので、女性の方なんかよろしいんじゃないかと思います。そうですか、はい、本当にそばサラダ、今後さらに美味しくいただけると思います。そばを茹でます。そばはたっぷりのお湯で茹でます。あまりかき回すと麺が切れてしまうので、ほぐす程度にします。茹で上がったところでそばを氷水で締め、ざるで水を切ります。水を切ったそばをドレッシングと絡めていきます。ここでポイントです。お蕎麦をですね、ドレッシングであえてですね、はい、それでコーティングをすることによってドレッシングに味が馴染むっていうことと、あと蕎麦が伸びなくなるんですね。なるほど、はい、そばを盛り付けます。野菜はその時の旬のもの、何でもいいですが、今回はサラダ用によく市販されているミックスグリーンと、千切りの人参、玉ねぎのスライスに貝割れです。その他トッピングとしてシーフードや豆腐、何でも合いますが、今回はプライムリブのビーフの薄切りを添えます。薄切りが手に入りにくい場合はお肉を細切りにしてもいいそうです。そのビーフの味付けです。お蕎麦に使ったドレッシングではなくて、はい、普通のお醤油と油とお酢の和風のドレッシングですね。はい、そうです。はい、わかりました。
器に盛ったそばにそれぞれの野菜を盛り、ビーフを添えて特製ドレッシングをかけて、最後にごまをふりかけ、秘伝ドレッシングの元祖そばサラダの出来上がりです。それではいただきます。うん、おいしい。おそばにしっかりとドレッシングの味が染み込んでいるんですよね。それでもやっぱりおそばの味もしっかりしていて、さっぱり感としっかりこう油が入った味と、それでおっしゃった通りにドレッシングをすぐ絡めたせいか、おそばが全く伸びてないですね、はい、しっかりとコシのあるおそばの状態が保たれています。例えばもう夏でしたら、例えばそばじゃなくてもあのそうめんとかうどんとかでも美味しくいただけると思いますので。あと最後はおそばといえばやっぱりそば湯ですね。そば湯を飲んでいただきたいと思います。そば自体がですね、ほとんど水溶性のものなんで、 40% 近くは栄養価がそば湯の中に抜けちゃうんですね。ですから最後にそば湯を飲んでいただいて、そばの栄養を全部取っていただければと思います。よくあの私これそばつゆ入れて飲んでたんですけれども、このままの方がちょっと甘みがあって、そうですね、そば湯のそばの味というのが分かるかもしれませんね。体にね、温かい感じがします。それではおさらいです。ボウルにマヨネーズとコチュジャンを入れ、めんつゆを少しずつ加えてよくかき混ぜます。醤油、酢、白ワイン、サラダ油、オリーブオイルを加えます。出来上がったドレッシングを冷蔵庫で冷やします。たっぷりのお湯でそばを茹でます。茹で上がったら氷水で締め、水を切ります。器にそばを盛り付け、野菜などトッピングを添え、ドレッシングをかけて出来上がりです。それでは今日のお料理講座です。料理長、先ほどドレッシングを作った時にホワイトビネガーでも代用できるとおっしゃいましたよね、はい、米酢とホワイトビネガーの差ってどういう、米酢に比べてホワイトビネガーの方が酸が強くないっていうのと匂いが強くないってことですね。ですからお酢の苦手な方でも十分使われる方。ホワイトビネガーは何でできてるんですか？大麦とか、トウモロコシのいわゆるアルコール酢ですね、例えば煮物とかにも、はい、隠し味とか入れても邪魔にならない味ですし、例えば髪の毛のリンスとか、肌に塗ったりとかっていうことも、使われてるみたいですよ。そうなんですか、はい、お酢を顔につけるんですか、はい、主婦の方匂いがあんまりないので肌にいいんだそうです。それがまた反対にそのホワイトビネガーの特徴になっているかもしれないですね。なるほど、はい、ありがとうございました。勉強になりました。